No.8 信州煙火工業株式会社、千葉いつか、長野県長野市。タイトル It's Showtime。 提供は三建設備工業です。皆さんは花火が好きですか？私は大好きです。花火を見るとドキドキします。花火を見ると元気になれます。皆さんは花火を見て何を感じますか？花火には作り手のいろいろなメッセージが込められています。私が今回込めたメッセージは、みんな笑顔になーれです。